ばいばい。わっしゃ。やったぞ。ジャイアンツのシートバッティングが続いています。現在マウンド上は赤星が上がっていまして、先ほど松原に対しては内野ゴロでアウトを1つ取りました。そして今山瀬が、あ、この映像ですね、ピッチャーゴロに抑えて、で山瀬は先ほどバットの先でしたが、これがライト前に落ちるヒットということになりました。そして伊豆口の打球は4-6-3と渡ってというセカンドゴロ。打者3人に対してここまでワンヒット。そして中田を迎えます。紅白戦でも見事なアピールもありました。バッティング、そして好走塁、ランナーを三塁に置いてというこの状況でシートバッティング迎えています。まあ、こういうシートバッティングでピッチャーからするとなかなかインコース投げづらいんですよね、うん、やっぱりね、味方のチームですし怪我したらっていうのもありますんでね、はい、まあ、やはりこう赤星投手といえばこうゴロアウトをいかにね、取れるかっていうピッチャーではありますので、やっぱそういう部分ではこう打球がこう上がらないでね、まあこの時期ですから、ある程度の高さに投げれれば十分だと思いますんでね、うん、先ほどもピッチャーゴロ、そしてセカンドゴロ、先ほどはショートゴロと、やはりゴロアウトを集めてますもんね。そうですね、そして吉川直樹との対戦です。赤星としても今シーズン当然開幕ローテを狙っていきますと、まあ、やはりこう言ってました。いろんな球種でカウントを取れるピッチャーではありますのでね、この辺りは三遊間深いところ、ここは門脇、いいプレーですね、ナイスプレーというコーチ陣からの声も今響き渡りました。二塁フォースアウトという、そんな打球だったでしょうか。これです。取ってから早いですよね。はい。まあこの辺はもう昨年もね、何回も素晴らしいプレー、見せていただきましたけども。そうですね。もう足かなりね動けている状況にあるなという印象を受けますよね、門脇選手は。今シーズンは三遊間が坂本、そして門脇と、そんなコンビになります。このままでいけばその2人ということになるでしょう。まあ、あとはセカンドね、この辺りの争いがどうかですからね、開幕に向けて。まあそうですね、吉川直樹はこのシートバッティングで先ほど打席にも立っています。そして岡本、まあ、当然この戦力で戦うというメンバーが揃って開幕というラインナップ、まあ、その開幕スタメンのラインナップ以外にも当然ベンチメンバーであり、まあ、そのシーズン、あの選手がシーズンフルで戦うということも難しい場面が当然やってきます。一軍の開幕のいわゆるベンチメンバーを含めた開幕メンバー、この争いは来月、まあ、どうでしょう、この実戦逆算していくと中旬ぐらいにはある程度固まってくるということになるんですかね。まあそうですね、うん、ここは岡本は見逃しの三振。赤星の内容としては林さん、どんな印象でしょうか。まあ、良かったですね、今の最後のボールも非常に良かったですし、うん、基本的にはやっぱりこう持ち味といいますかね、やっぱゴロアウトをやっぱりほとんど取れましたんで、そういう部分ではまあまあ当然、まあ、変化球という部分ではどうでしょうね、6割7割ぐらいだとは思うんですけれども、まあ、そういう部分でもやっぱりきちっとストライク、カウントを取ることができましたし、まあ、本人としても、まあ、いいスタートなんじゃないですかね。そうですね、まあ、赤星投手も、まあ、実戦という部分では今日初めてマウンドに立っているわけですから、はい、まあ、まずはほとんど今日のピッチャーというのは
確認段階じゃないですかね。うん、そういう意味でも、まあ、本人もねほっとした部分はあるでしょうし、近藤そして赤星と投げて、やはりそれぞれの、まあ、ピッチャーとしての特徴を存分にこうマウンドで見せたというここまで2人の内容です。さあまた赤星がマウンドに戻ってきます。先ほど一旦投げ終えて、また間隔空いて赤星がまたこのマウンドに登ってきた。まあそうです ね、多分まあ先発調整というところではこの今度は、まあ2イニング目という、ね、形で1回、うん、休憩を置いて2セット目っていう形になりますけどね、うん、ちょうどその間隔を空けてというね、はい、ということでしょうか。まさに実戦さながらと、試合公式戦さながらというようなそんなマウンドになっています。それぞれの立場で、まあ、この実戦をどう生かしていくかということにもなります。中田であったり伊豆口であったり、まあ、先ほど角脇ですかね、非常にいいプレーもありましたが、まあ、今度今まで守っていた選手と入れ替えという形でね、今度バッターに入りますんで、うん、まあ、そうするとやっぱ大城選手なんか受けて打ってっていうことなので、よりいいアドバイス聞きやすいんじゃないですかね、いろいろね。今そのまさに打席に大城が立つと、はい、いうことになります。先ほどバッターボックスに入っていたそれぞれの選手たちが今度は守備についてと、今度入れ替わる形になりました。ファーストには岡本が入っています。セカンドには吉川直樹、中田 M がサードに入って、ショートには伊豆口。そして2度目のマウンドに登っているというのがマウンド上は赤星です。ランナー三塁というその状況は変わりはありません。まずは打席で今度は受けるキャッチャーから打席に立つという大城。今シーズンは特にこの大城に関してももうレギュラーキャッチャーとして、そしてまあ選手会長としてもチームを本当に引っ張っていく立場になりましたし、まあそうですね、まあ、コーチの話を聞いてても大城選手は当然メインの中でね、うん、今マスクかぶってますけども、岸田選手であったり、山瀬選手であったり、どういう起用法をしていくのかっていうことをやっぱ話の中心はそう なってますんで、うん、まあ、当然やっぱり大城選手はね、まあ、ある程度マスクをかぶって、くれないと、優勝っていうのは見えてこないのかなというふうにやっぱ改めて感じましたけどね。痛烈な打球、中田飛びついた、この動きです、この反応、いや素晴らしいですね、はい、今河井コーチの声ですかね、今そのナイスプレーというような、そんないいプレーだというような声が聞こえてきたでしょうか。やっぱこういう動き一つ一つっていうところ非常に監督コーチ見てますからね。そうですか、はい、今のはねこのファールというその打球でありましたが、あの飛びついてしっかりと取るという反応であったりね、はい、で取った後ですよね、うん、すぐに起き上がってやっぱり投げれる姿勢まで持っていけてますから、なるほど、そこまで一つのプレーでショートライナー、いい当たりでしたね、今ね門脇選手もね、アウトにはなりましたけれども、そして湯浅、
まあ、ショートの門脇でありサードの坂本でありこういったあたりをチーム内の特にこのシードバッティングの守備についている選手たちが脅かす存在であったりね、どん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 こう調子を上げていくとチーム内のまた活気にもつながるでしょうし、いいボールですね、うん、はい、非常にキレのあるボールですし、今のインコースのなかなかねつけづらいですけども、やっぱり一発でやっぱりインコース投げ切れるところが状態順調に上がってる感じしますよね。そうですか、はい、そして今の吉川の守備もしっかりと堅実に抑えたと。今のグラブさばきです。まずはこの秋広低めのボールでした。これも吉川ならではというそんな、ね、守備ですね、はい、まあ、打球が若干、ね、微妙に変わったんですけども、やっぱその辺をうまく反応できるところはさすがです ね、ややこうイレギュラーバウンドしたでしょうか。ここにうまく対応しました。さあそしてオコエ、オコエとの対戦です。オコエも2軍3軍の紅白戦を経て1軍に上がってきています。順調ですね、赤星ですね、はい、順調に来てますね。あ、今ほっとした表情が非常に印象的な赤星です。